開催。はいはい、すいませんね。はい。では、うん、前回までのあらすじは。あ、24みたい。作品にしたはいいけど、うん、まあ、どうやって食べていっていいかわかんないから、その苦戦したのね。作品展しても、まあ、普通は1週間15万円とか10万円するのね。1週間借りて売っても、まあ、10万円とかしか売れなかったりするの、うん、何のために作品展画廊を借りてやってんのみたいなことになるんだろう、ね。で、俺なんか1回目1日15万のとこ借りたから、だって、俺が作品展する前に、横山大観が作品展したとこやったから。なんかさ、よくそこ借りれましたよね。そこの人がほんまは貸さないのに、うん、俺の絵を見て OK を出してくれて。ちょっとまた美味しい顔になってますよ。バレた。1年間作品を描きため、横山大観の次、の枠で1日15万円の画廊を貸し切ったのであった。そして、はい、ただの画廊じゃないよ、うん、京都文化博物館っていう京都で一番でかいとこですから。ちょっと意味わかんないですけど、一番でかい、ね、その 現物現場を見てない以上、作品の力が強かったのか、ただその人たらしスキルが強かったのかって、もうそこの2つでこう揺れてしまうんです。何が起きたんですか？っていうか、そこってこうアプライできるものなんですか？え、やりたいんですけどって言ってアプライするようなものです。その箱側から打診するようなものではなくて、やらしてっていうようなものなんですか？個人がそんな言うもんじゃないとこです。ですよね、ですよね。いや、おかしくないよ。いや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 、おかしいですよ。俺は天才だからですか。いや、ほらほら、そういうふうに受け取らないで。自慢じゃない、自慢みたいに聞こえるから、伏せてきたとこやから、いやらしいや。いや、自慢を自慢じゃないように言う方がいやらしいんで、全部言っちゃってくださいよ。もし、まあそうね、まあしょうがないね。でも、その、まだ作品展をしていない状態で、1年間作品を書き溜めて、でもどこかで発表してなかったら声ってかからないじゃないですか。そうそうそう。あ、声かかったんじゃ。だから、普通は個人の人がそういうとこ、交渉聞いてくれないとこなんやけど。あ、急に言ったんだ。そう。ちなみに横山大観の主催は和光やからね。あの大企業があの主催でやったイベント。その規模。下着の和光が横山大観。横山大観、自分のところの所蔵してるやつ。あ、そうなんだ。へぇ。なんかその規模がイベントするとこ。うんうんうん、で、まあ、あの俺はその、まあ、母親への花向けやったから、ちゃんとこう、一橋の立派なとこで知ってあげたいっていうことでそこを選んだだけなんやけど、なんていうと京都のそういう作品ってそのトップのとこやからね、うん、じゃあそれを作品のその目録みたいなものを持って、ああさ、これでやらせてもらえないでしょうかという売り込みをかけに行ったんですね。そういうことです。おお、それでほんまはもう作品見る前に門前払いやったんやけど、まあ、あのせっかくなんでちょっと見させてもらっていいですかってことで見せたのよ。ちょっとざわつき出して、ちょっと館長呼んできますみたいなね、になってこうざわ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 、あの本当はこういうのは受けてないんですけど検討させてもらいます。え、その時の作品ってなんかこう残ってないんですか？画面入れときます。うんうんうん。ぜひぜひ見たいです。俺のその、うん、思い出のカレンダー。ね、カレンダーってさ、その年しか売れないのよね。うんうんうん。めんどくさいね。
で、その年の10月から12月の間までに売ってしまわなあかんっていうね。ああ、うん、でも値下げしてたりすると、私、あの、なんて言うんでしょう、日付のところだけ切って、普通にこう、ポスター的な感じで使えますけどね。そうそう、まあそういうふうに使ってくれる人がいたらいいんだけど、これ、商売として失敗したなと思ってね。めんどくせえと思って。15万かけ1週間ですか ?15 万。1日だけ。1日だけ。うん。でもだって、搬入搬出考えたら、ものすごい、体力ですよね。それを日にち伸ばして値切ったりとかできなかった。いや、まあ、そうなんで、僕、1日しか借りれませんと。じゃあ、向こうの方が分かりましたと。あとは、お任せください。ということで、もちろん前日搬入もしていただいて構いませんし、このフロアどんだけ使っていただいても構いませんと。あとはもう、そのお金の話はもう構いませんので、どうぞ先生、やってください。ということで、やらしてもらったと。やらしいやらしいだから自分が一番やらしい演出してますよね。先生と呼ばれた瞬間が今やりましたよね。わかった今。あ、いいですね。でそれで作品展して、でまあ俺そのイベント、インディーズ映画とかなんでイベントとかいろいろやってたから、まあまあその宣伝とかもまあ広告も全部自分でできるから、で、いろんな新聞とか雑誌とかに売り込んでね、ちゃんとやったんで、まあ、おかげさまで、リーマンショックの時やってんけど、うん、まあまあ、そこそこ、お客さんが、1日で300人ぐらい来てくれたのかな。で、そのリーマンショックでいろんなイベントがしょんぼりしてる時にね、たくさん人を集めてくれてた時に、うん、まあ、えらい感謝してもらって、ちゃんとその、館の人もいろいろそうやって多めに見てくださったんでね。面目役所というかちゃんとお返しもできたかなと。なんせ京都文化博物館からこれ、民営じゃないのよね。府営か市営か。公共というか公営のものということですね。そうそう。意外とそういう融通きかないとこなのよね。で、まあ、それやのにそうやってしてくれたんで、ちゃんとそういう、そういう形でお返しもできたと。いうことですね。ジャイさんどうも。で、そっからが苦難ですよ。そっから、この花咲くがに行くまでの流れ。そう、だいぶあるよ、そんな。だいぶと。で、そこで、新聞とか取材いろいろしてくれたから、うんうんうん、なんかこう、そういう商売的なあれに話になっていくかなと思ったんやけど、うん、意外となんなくって、まあ困ったなぁと。で、まあ原画売っちゃうと、手持ちのもんがなくなるからね。作品展できなくなっちゃうよ。うん、だって俺1年。そういう作品展ってどうやって現金化しているのかなっていう。例えば画廊でね、やってたりする場合って、ね、しちゃわないと仕方がない、展示会みたいな感じですよね、あれって。そう。で、要は売っちゃうと、まだ多分その時って15枚ぐらいしか絵描いてないのね。うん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 、うん。だから、売っちゃうと次作品展する時、いっぱいにならないの。壁、うんうんうん、スカスカになっちゃうやん。これどうしたもんかなと。で、取っとこ取っとこやんないと、お金、うん、毎月家賃とかね、支払いあるからね。うんうんうん、まあ当時はその貯金があったけど、悠長なこと言ってられないからね。うん、これどうしたもんかなと。じゃあ何て言うの、複製ってあるやん。ああ、はい。リトグラフみたいなやつ。うんうんうん。何分の1とかやる。きれいにプリントするみたいな。そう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 。何分の1とかみたいな感じで売ってるやんか。ミニプリントとかあります。そうそう。あれを、複製を作って、まあ、とりあえずその、インターネットとかで売ろうと。うんうん、で、じゃないと生活費稼げないから、うん、ほんまやったらその、画廊と組むらしいねんけど。うんうんうん。確かに売るのは画廊がプロですもんね。その、
俺芸大とか行ってないから、そういうつながりがとかやり方が全く分かんなくって、急に横山大河の次につながりつけちゃっただけですよね。そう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 、あの根っこがないですから基礎がないですから、ウツボカズラのように言うんじゃない根が弱いですからこかすともうすぐ死んじゃいますからいや、あのデリケートですからね、そういう意味ではすぐ死んじゃう。あの普通やったら芸大とか行ってて先生とか卒業生とかの類で、ひいきにしてる画廊とかとつながって、そっちの流れで発展させていくっていうことをするらしいねんけど、それ最近知った話だよね。当時は俺知らなかったから、どうしたらいいんかなっていうことで、でまあその複製を作って販売していこうっていうことやってるけど、でも複製作るのもお金かかりますよね。そうやで、何百万ってかかんねえで。うん、プリントって本当に今だいぶ下がったけど、それでも高いですもんね。当時はあの安くなる一歩手前やって、うん、ちょっとタイミング悪かったね俺は。ちょっとこう高いうちにやっちゃったんやけど、でまあそれで作って、なんかホームページとかいろいろ宣伝しながらこちょこちょ売りながらね、うん、スタートさしたんやけど、そんなんいつ売れるかわからんし、うん、作品展してもそんなにこう会場費がかかったりで全然稼げないし、うんうんうん、宣伝とかが大変すぎて、うん、今度絵なんか描いてられへんねん。あ、すごい。なんかそれはあの全然状況違うけど、私お店を作った時に自分でやってるから、その間にこう自分のやりたいことできるかなと思ったけど、本当にで、そのプロデュースみたいなこととか事務作業みたいなものも全部自分に降ってきちゃうんですよね。それどう解決したんですか？一人でするしかないよね。その結局その手を止め、作品作る手を止めて、業務上のやつを優先して生活できないからね。でももったいないですよね。だってせっかくさ、その1年でそんだけの補填をするほどの作品を作れる才能と、ポテンシャルというかこうエネルギーとあって、こうちょうど疲れてきたようなところじゃないですか、1年やってたら。そこを止めて、その能力を全てそういう事務作業に向けちゃうってすごくもったいない感じしますね。素晴らしい今日なんか2点で指してきますね。いや、極力身振り手振りが映るようにあの絵代わりしないからさ。そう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 。あ、なるほど。そう、なんせこの画面が寂しいから、極力こう手をこう入れるようにはしてね。あ、なるほど。うん、そんなこんなで絵が描いてられないわけですよ、うんうんうん、これ全然あかんと、うん、このやり方全然あかん。そうですよね。で、複製プロジェクトは全然あかんと、うん、大変すぎると、うん、